本日もありがとうございます。今回はドッカンバトルのねアイテムって新追加されるのかなっていう疑問がまずあるところから、まあ、こんなアイテムあったらいいなっていう皆さんの情報というか、まあ、雑談になっちゃうんですけど、ふと思ったんですよ。アイテムって今もう増えないじゃないですか、まあ、使うこともあんまね減ってくるかと思います、強くなると。でもこれから先エクストラステージとかねまた出てきた時にアイテムって絶対必須だと思うんですよ。でなんか新アイテムの追加とかあったらなーって思うんですけど、皆さんまずどう思いますか。そして皆さんが思うどういう新アイテム、どういうのあったらすげえありがたいですかね。ぜひコメントの方で教えてください。で僕がねちょっとね思ったのは、相手の攻撃の順番を入れ替えるアイテムあったら便利だなって思ったんですよ。結構さこう自分のさキャラが3体いるわけじゃん。一番最初に集中してこうやられるとムカつかね、あれわかる。こう3体いて1体に対して2体、あれどうにかしてほしいわマジで。パーティー固めてもさ、例えば地属性と体属性でと3、4でさパーティーを組むとするじゃん。で地属性の例えばだよ、例えばまあいいや、チャオズね、地属性のチャオズが一番先頭に僕しました。そしたらよ、相手コルドさんと技属性のクリリン一緒に来ちゃう。どうしようだよね、どうしましょうっていう時のために、なんかこうあのそのコールドさんを一番ケツにつけるっていうね、ピュンと使うピューって動かせるっていうアイテムあったらめちゃ便利じゃね。あの2体攻撃すーげえムカつくんだよね。でさ、まあこれ雑談だね、まあ、こういうのもいいかなと思ったんですけど、ふとね思った疑問を今言ってます。あとはい、次のターン来ました、また2体攻めでね来るっていうね、これあるあるじゃね。もうあるある俺の中で2つあるんだよね今のところ。ドッカンバトル、まずマスね、あのダンジョンというかあのマスの話で、マスオじゃないよ、マス113とかあって、間違えて3を使っちゃいましたっつって1が2つ残るわけじゃん。そしたら3が消えて1来ちゃうっていうパターンね。でその先の1個マス目がダメージ食らっちゃうっていうね、これが1個目の僕のあるあるなんですよ。で2個目は今言った感じ、こう挟み撃ちされてさ、2ターン目挟み撃ちで、まあ、敵が4体いたらまたこっちみたいな、勘弁してください本当にって感じだよね。だからまあそれをねこう移動できたらなんか面白いなっていうね、そういうアイテムあったらいいよねっていう動画なんだけど、まあぜひね、まあ、こういうのもまあいいかなと思って、皆さんどう思いますか。見てる方とねぜひいろいろこういうドッカンバトルのねくだらない話とかもぜひできたらなと思いますんで、ぜひコメントの方でガンガン募集してます。まあ、他に関係ないことでもいいよ、何でも、ドッカンバトル以外のことでもいいし、何でも OK です。コメントは自由です、自由記入ですと。まあ感じで、そういう感じで、まあね、今後もドッカンバトルでこういう動画も出していけたらなと思います。こんな楽なね、楽なゆるい動画もね。あと今度また視聴者さんが選ぶあのキャラクターランキングの方ねやりたいと思います。久しぶり、あれいつだ、チャンネル登録者数が多分200人ぐらいだっけかな、確か。解説、このチャンネル解説して1ヶ月経ってないぐらいにそれ始めたんだよね、1回目。あ、やろうと思ってたんだけどさ、やってなくて、ちょっとまたやろうかなと思いますんで、またね、そちらの動画お待ちください。で、今回は、ランキング作るときに結構キャラクター増えてきたじゃん。だからさ、SSR 縛りでランキング考えたり、その属性だけでとか、例えば、ノーマルキャラの技属性のランキングとか、R の地属性のランキングとかさ、そういう感じでちょっと分類をこう分けて、まあ、最終的にこう勝ち上がったやつらを皆さんでまた投票してもらって、もう最強のこれで1が決まるっていうね。今言ってることおかしいかな。まあでも、勝ち上がったノーマルのやつが全然、絶対排除されるけどさ、最終面接に入るとね、集団面接で、ノーマル、R、R、SR、SSR、SSR、SSR だったらさ、ノーマル完全にいなくなるけど、最終面接の段階で。まあでもね、わかんないよ。そのキャラクターの絵がかっこいいからっていう投票もあるかもしれないし、まあそういうのでもね、全体総合ランキングでなんか決めたいなと思ってます。ということで、またね、いろんな動画上げてくんで、これからも幅広くなんかやっていきたいんだよね。まあドッカンバトルはもちろんやっていくよ。ドッカンバトルはやっていくんだけど、それ以外にも、例えばドラゴンボールのことだったり、他のドラゴンボールのゲームとかね、昔のドラゴンボールのゲームとか、なんか面白いなったら教えてください。やります。やっちゃいます。
まあ、でも、うん、みんなが例えば面白いなこのゲーム面白いっていうのとかもあればぜひコメントの方で全て募集してますんでお願いします。以上畑正則からお送りいたしました。本日もありがとうございました。